で、それで餌を食べるために歩いてる。とにかく歩くのを増やしたいっていうのを。歩くのを増やしたいんだ。はい、鼻で匂いを嗅ぐのなんか周りを。で、その違いを私たち見てると思うのは、すぐモテるせいか、すぐ話すんですよ。あ、バナナ違ったかな。はい、バナナまで。あ、入った、入った。はい、持ってバナナを、ね、キリンはベロがね、指の代わりだったけど、あ、軸だけ今出した。もう草加えたままこっち。もう暑いけど、内産って言った途端にこれです。ありがとう。このまま吸うわけではなくて、あ、そうなんだ。口に運ぶ。で、口に運ぶときはこぼれるといけないので、ちゃんとお水から離したとき鼻先を閉じて。今ね、どうぞお水飲んでますが、どうも鼻から口に流すようなように飲むわけではなくて、お水をごくごく飲んでます。牙がよく見えますけど、今ね、鼻を上げて口の中見た方もいらっしゃるかもしれませんが、歯は見えない。象の歯は、前歯はね、牙に変わったんですね。他はありません。奥歯は口のうんと奥にありますのでね、中耳にたいことはまだまだちょっと遠いので、ね、お鼻を全然言います。床をね、象さんのお名前、ちいきちゃんって言います。ちいき、ちいきちゃん。